こんにちは、玉です。今回は Audi Q7 TFSI 3.0T のブレーキパッドの交換です。リアはローターも交換します。おまけで前回取り付けしたブーストメーターの動作を収録しました。まずはリアから始めます。ホイールキャップを外し、ホイールナットを緩めます。あらまあ、天気が良いですね。ホイールナットを少し緩めたらジャッキアップします。実はこの時、ジャッピポイントがずれてしまい、サイドスカートに傷をつけてしまったのは秘密です。タイヤを外すので危ないから馬をかけます。ホイールナットを外し、タイヤを外します。キャリパーナットを回すためにショックレンチを用意しました。ハンマーで叩いてナットを回すやつです。キャリパーナットはかなり硬くトルクがかかっています。この作業で一番注意したいところは、このナットが取れるかどうかです。ジョクさんもかなり苦労して外しました。結局ショックレンチでは回らず、インパクトレンチで回りました。これが前後合わせて8本あるかと思うと嫌になりますね。キャリパーナットを外すとキャリパー本体が落ちます。重量があるので落ちないように注意です。キャリパーが落ちて壊れたり、ホースが引っ張られて切れたりしたら、そりゃもう憂鬱になります。ブレーキパッドを固定しているピンを抜きます。これはピンの割りピンを取ってから横からピンにドライバーを当ててハンマーでピンの先端を叩くとピンがスライドしてピンが抜けていきます。ピンはずらくてすみません。ピンをスライドさせたらブレーキパッドを押し付けている鉄板のようなものを外します。鉄板のようなものにはブレーキセンサーの線が挟んであるので注意ですね。これでブレーキパッドが丸見えです。ブレーキパッドを外すときはセパレーターを使用し、キャリパーのピストンを押し込んでからなんですが、セパレーターがどこかにいなくなったので、マイナスドライバーでピストンを押し込んでいます。この作業でピストンのブッシュみたいなゴムを傷つけないようにします。傷つけるとそこからブレーキオイルが漏れ、キャリパー交換になる可能性があります。ブレーキパッドを外し、キャリパーを外します。キャリパー落下に注意です。ディスクローターを固定しているトルクスナットを外します。これでディスクローターは外れます。この車のパーキングブレーキはドラム式ですので、パーキングブレーキを解除させてからドライブシャフトを P にして、ディスクローターを外します。真正面から抜かないとドラムのパッドが引っかかり抜けません。ブレーキの粉末がかなりありましたが、パッドはまだ大丈夫でした。すごい減り方してね。1ミリは言ってるな、余裕で。ちょっとエアーで吹き飛ばしで清掃します。新しいディスクローターです。正面からうまく取り付けしていきます。トルクスナットの位置を合わせて固定します。なんかうまく位置が合わなかったので、ホイールナット2本を仮止めして、位置を合わせました。ここまでの作業でそこそこ汚れがついていますね。足回りの作業は何をやっても真っ黒になりますね。
ここでキャリパー本体を元に戻して固定します。新しいブレーキパッドです。ブレーキパッドにはセンサーがつきます。センサーは交換せず、使い回します。センサーはしっかり奥まで差し込みます。ブレーキパッドの裏面と横に専用のグリスを少量塗ります。玉さんの場合はキャリパーのピストンが当たるところと横に塗布していますが、これが正解かどうかはお任せします。ブレーキパッドを交換して鉄板のようなものとピンを戻し、センサーの配線を整えています。本当はキャリパーカバーも付けたかったのですが、買うのを忘れてしまいました。あとはタイヤを戻して完了です。左右同じ作業をします。先ほどにもありましたが、キャリパーナットを回すのがどれだけ苦労するかを見てください。よし。この体勢もなかなかきついんですよ。しかもインパクトなので力を込めています。やべ、回んね。困ったね。息を止めてやってました。と、まあ、こんな感じなんでしたね。とにかくこの作業が進まないとディスクローターを交換できないので、気合しかないんですよ。なんだかんだで取れたので良かったです。もう砂場で遊んだ以上に服も汚れていますね。キャリパーが外せそうなので安心してピンを抜きます。安心してディスクローターを外します。新しいディスクローターをセット。ここからはもう慣れたもんです。サクサクいきましょう。次はフロントのブレーキパッド交換です。フロントはディスクローターは大丈夫なので、パッドのみの交換です。ブレーキの鳴きはフロントから鳴っている気がしましたので、交換して改善していたら嬉しく思います。これも表面と角はサンドペーパーで研磨しています。ジャッキアップしてうまかませてタイヤ外してって、先ほどの工程と同じですね。この車のフロントキャリパーは6ポットです。でかいし重いし汚ねえしですが、パッドのみの交換なのでキャリパーは外しません。少しハンドルを回せばかなり作業がしやすくなります。
ブレーキパッドを比べます。左が古いやつ、右が新品です。ドイツ車はブレーキ周りが汚れます。これには理由があるんです。理由とは、ブレーキ性能にあります。ドイツ車のほとんどがブレーキ性能を高くするために、ブレーキパッドとディスクローターが共に削れるようになっています。ローターが比較的削れやすいので、パッドと削れてダストを多く出します。なので、ドイツ車で綺麗なホイールを見ると、すごく手入れされてるんだなぁと思います。はい。てなことで、ブレーキパッド交換完了しました。新品は良いですね。気持ちがいいもんです。これで今回の作業はすべて終了です。ブレーキの鳴きはなくなりました。というか、気になる音ではなくなった。という方が正しいです。ブレーキの性能上、仕方ないと思います。でも、以前よりは鳴きはありませんよ。たまに、キュッと鳴くくらいです。前回、取り付けたブーストメーターです。電源が入ると設定されたオープニングセレモニーが始まります。エンジンが停止しているときは0で針が止まります。エンジンが始動すると針が動き出します。では、早速見てみましょうか。テスト走行は高速道路です。カメラの固定が甘すぎて揺れが激しい時もありますが、許しておくんなまし。あとカメラが近すぎてピンボケしてますが、針の動きはわかると思います。アクセルベタ踏みはしません。気持ちメーターが動く程度のアクセルワークになっております。いかがでしたでしょうか？やはりこういう情報はアナログメーターの方がわかりやすいですね。ご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録、高評価お願いいたします。